皆さんこんにちは、今日はですね久々にちょっとみんなで、車中泊これからします、ちょっとね所用があって、常磐道の方に来てるんですね。で今はね守谷サービスエリア、まあ、ドッグランがあるところで、まあ用事は明日あるんですけど、まあもう夜のうちから移動して、せっかくだからまあテーブルもね新しくして、クーラーもつけて、ちょっとこの新しくなったランドティピーで、まあ、夏に向けてちょっと試泊を兼ねて、まあ、トライアル車中泊っていう感じですかね。で前回このクールスターの、まあ、能力性能バッテリーが持つのかちょっと試してみたと思うんですけど、まああれ日中だったんで夜ね、まあ、例えば夜ご飯食べるぐらいの時間から、まあ、翌朝までとかっていうと、もう夜の場合ね12時間ぐらい使うことも夏出てくると思うんですよ。なのでまあちょっとどんな感じなのかね、それも見てみたいなと思ってます。で早速ですが、やっぱね今日外はそんなに暑くないんですよ。外26度でした。でまあ若干湿気があるかなっていう感じだね。それでただまあやっぱり2人と2頭いると、まあ室内あっという間にすごい湿気になっちゃうんで、まあ本来多分今日ぐらいの気温であれば、まあマックスワンで十分だと思うんですけど、キースもシニア犬になってきて、普段家で寝る時とかも網戸にして寝てると、まあ人間は全然ね涼しく寝れてても、いつもハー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 言ってるので、なんだろう、適温メーターというか、キースがハーハーしない温度っていうのがまあ最適で、今25度に設定してます。25度に設定して、風力も一番弱くしてて、でさっき起動させたら最初20アンペアぐらいだったんですけど、今は6アンペアで安定してます。バッテリー残量は、99% ありました。まあそれで今スタートし、まあ夜今何時だ、10時前、10時過ぎだ、あもう10時過ぎだ、10時半、11時前です。なのでまあ明日の朝までずっとこのままクーラーつけて、どんな感じになるのかちょっと見てみたいと思います。さっきはね3アンペアだったんですけど、今6アンペアあで、あそりゃそうだ、さっきはね室内灯1個つけてて3アンペアだった。2個つけたら6になったね。1個3、ちょっと計算合わないな、そしたらまあいいや。で、でも6アンペアってなってるんですよね。で今何つけてるかっていうと、この室内灯2つと、まああとこっちにも2つ、うん、室内灯あって、で、あと冷蔵庫もつけてます。そんな感じですね。それで、まあ、6アンペアなので、これで、ね、ちょっと、様子を見てみましょう。どんなもんか。若干ね、ちょっとね、なんかね、若干湿っぽい感じなので、ちょっともう一度、下げます。24度の設定にします。風も、ちょいつける？いい、いろいろできるんだね。うん。まあいいや、こんな感じで。この調子でいけば、まあ夜であれば、まあかなりの時間稼働するのかなと思います。あれは外気にもよるんでしょう。うん、もちろん。ということで、とりあえずご飯を食べて、今日は寝て、まあ明日だね、うん。はい。じゃあご飯食べましょう。最近、これ電子レンジが使えるようになってから、まだね、一回もカセットコンロ使ってない。作らなくなっちゃったってこと？そう。まあやっぱね、当初インバータ、最初にこれ車買うときに、1500ワットのインバータはいらないと思って、うん、まあ500ワットにしたんだよね。電子レンジなんかいいやと思って。だけど、まあ、今回1500のインバーター入れて、まあ、つくづく電子レンジが便利だなっていうことが分かった。で、あと、
お湯沸かすのも、だからティファールとかできるんだよね、今度。電子ケトル。だから電子ケトルで沸かせばいいから、だからほんとそうするとカセットコンロいらなくなる。それは意外だった。まあだけど、動画的に映えないよね。映えない。動画的には、やっぱ料理した方がいいよね。いただきます。いい食べたのをいただきます。サーモン尽くしとマグロ尽くしと。うん。背中が涼しい。うん、今ね、換気扇を、一番今弱い、あれでマックスファンを回してるんだけど、まあ、換気扇は回しといた方がいいのかもね。匂い的なところもあるし、うん、犬いるからね、うん、あとね、あ、ダメだよ、キス切らないで、これキス君寝たけ。あの今回このテーブル作ってから、まあ車中泊では初めて使うんだけど、あのまあ何回かこれで食事してるんだけど、気づいたのがね、こっちが邪魔だったから、これをこっちに短くしたんだよね。で、こっちの距離を長くして、今この距離感はちょうどいいよね。うん、ここの距離もちょうどいい距離になったんだけど、想定してなかったのが、クーラーつけるとき、これ開いてないといけないので、これがすごい邪魔。だから、こういう感じ。まあ、しょうがないね。やっぱね、使ってみないとね、なかなかわかんないこと。想像しなかった。うん、かといってこれこっちに出したら今度同じだよね。まあしょうがないね、これは。どっちがいいのか、うん、でもここにやっぱスペースあるのはいいよ。うん、うんうん、確かに。でしょ、行き来しやすい。で、広さは十分だよね。だって面積的には前より広いから、うんうん、まあいいんじゃない。そうだね。あとなんか冷蔵庫のものとか取りやすくなった。ああ、そうだね。こっちからだと拾ってなかったもんね、うん、設定は24度、外が今23度だった、見たら。だから外の方が涼しいです。まあでも一応とりあえずだから外が涼しくて日射もなくて、車内は温められないような状況で、まあだから夜だよね。夜これ稼働してるとまあどんなもんかっていうことなので、今こんな感じ。3アンペアだからほとんど電力使ってないですね。寒すぎるんですけど。犬たちは心地よさそうだね。心地よくないやケースだって、うん、寒いよね。寒くてもだって掛け物取り合ってるんだから。うん、1個ね気づいたのはさ、窓開けてないから、うん、トラックのエンジンの音が聞こえなくていいね。ああ、静かだね。じゃあとりあえず今何時だ。11時半。あ、そろそろ寝ます。とりあえず明日の朝まで布団にくるまって。今現在まだ 95% たっぷりあります。ということで、じゃあ寝る。これちょっと室温上げるっていうのはどうですか。え、そしたら検証にならないかな。いいよ、だって今24度。はい、でもね、これでもね、やっぱりね、これ消すとね、暑いんだろうね。そう、車内やっぱこもっちゃうから暑くなっちゃうんだ。それはあるかもしれない。うん、はい、じゃあ犬にくるまって寝ます。うん、ペイジおいで。はい、それじゃあおやすみなさい。消すよ。はい、はい、はい、電気つけようか。何時今？5時。まだ5時だ。5時。じゃあだいたい約6時間。時キャンプは 78%。 ちょっとね、日が昇って24度で設定したらちょっと暑くなったね。で今22度。うん、夜中も1回下げたよ、1回俺。
で、そしたらすげえ寒くなっちゃった夜中はね。で、22度に下げたんだけど寒くなって24度に上げたの、うん、で、またさっき22度に下げた。キースがハーハー言い始めたから、暑くなったねとか。起きたらちょっとあれだね、うん、でもやっぱあれだね、夜は十分6時間で今 78% だから 22% しか使ってない。冷蔵庫もつけてて、これでちょっと外気温が暑くなる、その夜だからね、うん、まあ、そこまで暑くならないとしても熱帯夜の日とかでも、まあ、夜は過ごせるかね、余裕、やり過ごせるかね、うん、余裕だね、うん、いいね、窓開けないでいいから外もうるさくなかったし、うん、なんかさ、エアコンの音自体、うん、寝てしまったら、寝てしまったっていうかさ、静かになったらうるさいかなと思ったけど、うん、そこまでじゃなかった。なんか うるさくなくはないけど、音はしてるけど、うん、でもなんかそんなに気になるほどではなかったでしょ、まあ、私だからかもしれないけど。だから布団をさ、夏でもさ、いっぱい持ってきて。そうだね、うん、寒いぐらいが犬にはちょうどいいよ。そうだからね、うちら、まあ、家の中でもそうだけどさ、うん、年中布団だもん、毛布だもん、うん、じゃあちょっとペイちゃん限界なので、うん、じゃあ走んないでな。え、いいよペイジ、そうビビッグ、じゃあ朝ごはん食べてちょっとね出発したいと思います。で、まあ、今回ちょっとね気づいたのがクールスターなんですけど、設定温度になって、まあ、省エネ運転になると室外機が止まって、でそうすると、まあ、夜見てたみたいに3アンペアとか2アンペアぐらいの、省エネ運転になるんだけど、室外機止まると車内の湿度が一気に上がる。なんかあれだよね、それちゃんと見てたの？うん、あ、見てない。なんか体感でだってわかるもん、ね、で朝起きたら 75% になってました、湿度が。で、ねずっと22度設定とか24度設定にしてたんだよね。でファンは一番弱い状態にしてたのを21度設定にして、ファンを一番強い風力一番強いのにしたら一気に湿度も下がってきて、まあ温度も20度だからちょっと寒いんだよね。だから寒いか湿度が高いか、適温で湿度が高いか、うん、でも、うん、よく考えてみて、これがなかったらもうまあね全然、でも湿度が高い方がいいのかな。あとしっかりさ湿度検証してみよう、いくつぐらいになるのか。あっちで調べればよかったな。ね、あのデータで見れるやつにすれば。失敗した。じゃあ今日はこの辺で、まあトライアル車中泊っていうことでね、クーラーを使った初車中泊、そしてこのテーブルにして初めてみんなで。まあ横ちょっとやっぱ狭いな。これが、俺はこれがあるから。ああ、確かに。これが邪魔。うちは別にいいけど。はい、ということで、朝ごはん食べたら、出発したいと思います。はい。では、今回はこの辺で。それではまた。